しね、本当に待ってると思うし。一番好きな作品でね、主人公が一番好きな作品って難しいんだよ。一番本当主人公が一番好きなキャラなんで、大体こう周りを固めるキャラが好きだから、本当一番主人公が一番好きなキャラクターなんだよ。今回でも病とかもいいキャラだったよね。レイナもケイちゃんも本当に綺麗な部分っていうのがなんかあったよ。こういう感じで、た
つが最後死なないで終わるっていう、多分見たことの史上でも初めてぐらい。範囲壊さなかった。すげえ男だ。いや、曲がね、流れてたのはまずかったんだけど。いや、でもこれ、流さないのは違うでしょ。作ってる人たち、完璧に言ってた。今は曲が流れて森の周囲ってなくなるから、どうでもいい。そうですね。今回は一番に行ってから持ちにくくてよかった。他にマサトみたいになっちゃったら辛いけど、なんか一番のことを一番が大好きだからそれを思うとそうなってほしくない。再開できるといいな。なんか桐生さんの物語は本当になんていうかみんな死んで終わってしまうパターンとか、ああいうキャラクターとか。セブンの時魔族の説得でもうズズズズに号泣したけど、今回なんかちょっとこうなんだろうね、じわっとこうあったかい気持ちになっていいな。もうデイちゃんもね復讐してすっきりして終わりっていう相手としてちょっと違うもん。それとも復讐する理由があるってことですね。主人公が一番好きな作品って難しいんだよね。一番本当主人公が一番美しいやつらだから、リビナもデイちゃんもね復讐してすっきりして終わりっていう相手としてちょっと違う。それとも復讐する理由があるやつらだから。キリンさんとかちょっと気になるな。一番絶対面会行くし、ね、本当に待ってるだろうし。
主人公が一番好きな作品って難しいんだよ。一番本当主人公が一番好きなキャラなんだよ。大体こう周りを固めるキャラが本当一番主人公一番好きなキャラだった。今回でも病とかもいいキャラだったよね。レミナもケンちゃんも本当に綺麗に見るみたいなのがあったよ。ああいう感じで勝ったラスボスが最後死なないで終わるっていう、多分見たことの史上でも初めてぐらい。全然違う主人公一人じゃなくみんなで戦って、本当に